こんにちは。6月16日金曜日、豊島情報スクエアです。豊島区本庁舎1階の豊島テレビエコミューゼタウンスタジオから生放送でお送りいたします。まずは豊島区の最新情報、ニュースフラッシュです。今日はこちらの話題を中心にお伝えいたします。1つ目の話題です。首都交通対策協議会会長賞を受賞しました。豊島区は令和4年首都交通対策協議会の会長賞を受賞し、6月5日月曜日に東京都庁にて行われた首都交通対策協議会会長賞贈呈式にて、同協議会会長である東京都知事から感謝状と記念の盾が贈呈されました。首都交通対策協議会は効果的な交通対策を推進することを目的に、昭和37年5月に都知事を会長として設置された機関です。令和4年は豊島区、巣鴨交通安全協会、池袋交通安全協会、目白交通安全協会および小平市小平交通安全協会が受賞しました。豊島区は自転車利用者のヘルメット着用が令和5年4月に努力義務化される前から、幼児・児童用と高齢者用の自転車ヘルメット購入の補助を行っており、自転車ヘルメットの普及啓発を図ってきました。その他にも高齢者交通安全研修会の実施や、自転車利用者に街頭で啓発活動などを行っており、それらの点が主な功労として評価されました。今後も安全安心な街の実現に向けて全力を挙げて交通安全対策を進めていきます。毎週土曜日日曜日に豊島緑の防災公園池山パークでファーマーズマーケットを開催しています。当日は新鮮な農産物や区内の企業や商店街からの自慢の一品が並びます。豊島区と交流のある都市からその土地ならではの名産品が並ぶブースも出展します。その他にもパンやハンバーガー、焼き芋などの出店があり、その場で食べることができます。出店者は毎回入れ替わりとなるため、毎週お越しいただいても飽きないマーケットです。そして一番の目玉としては、埼玉県農林部に全面協力いただき、埼玉県の新鮮な野菜や果物を農家の方が直接販売するブースです。旬のトマトやそら豆、これから旬を迎えるトウモロコシなどが並びます。ぜひ生産者の方に採れたての野菜を使ったおすすめレシピなどを直接聞いてみてはいかがでしょうか。ご来場される方はぜひエコバッグをご持参ください。皆様のたくさんのご来場をお待ちしています。暑くなる季節に気をつけたいのは食中毒です。梅雨時から9月頃までは高温多湿な状態が続き、細菌がもたらす食中毒が多く発生します。今回は食中毒予防のポイントをご紹介します。まずつけないことです。食中毒の主な原因である細菌やウイルスはとても小さく、目で見ることは難しいです。自分の手や食品、調理器具などに細菌やウイルスをつけないために、こまめな手洗いや調理器具の消毒をしましょう。まな板では野菜を最初に切り、肉、魚はその後に切る、加熱前後で菜箸、ボールを使い分けるなどの工夫をしましょう。続いて増やさないことです。食品についた細菌を増やさないために、肉や魚などの生鮮食品、惣菜などは購入後できるだけ早く冷蔵庫に入れましょう。また食中毒を引き起こす菌の中には、熱を入れても退治できない菌も存在します。調理した料理はなるべく早く食べてしまい、夏場の作り置きはなるべく避けて、する場合は冷蔵か冷凍で保存しましょう。最後にやっつけることです。ほとんどの細菌やウイルスは加熱によって死滅します。特に肉料理は中心までよく加熱することが大事です。中でもひき肉料理や鶏肉などは加熱後真ん中で切って、中心部までしっかりと火が通っているか確認しましょう。食事の準備をするときには、細菌をつけない、増やさない、
加熱などでやっつけるを心がけ、食中毒を防ぎましょう。トキワ荘漫画ミュージアム特別企画展のお知らせです。2022年漫画家永井豪によって生み出された漫画界の金字塔、デビルマンとマジンガー Z が共に生誕50周年を迎えました。生誕50周年を記念して記念特別展を開催しています。本展では会期の前半はデビルマン、後半はマジンガー Z の生原稿を展示します。また両展ともに永井豪自ら描いたそれぞれのタイトルの続編や派生作品も合わせて展示します。会場は豊島区立トキワ荘漫画ミュージアムです。会期は7月30日日曜日までです。前半のデビルマンに続き、6月3日土曜日からはマジンガー Z の展示を行っています。開館期間は午前10時から午後6時、入館は午後5時30分までです。休館日は月曜日、祝日の場合は翌平日です。特別観覧料は大人500円、小中学生100円です。入館特典グッズの缶バッジがついてきます。デジタルにはない生原稿の迫力を直に感じることができる貴重な機会をぜひともお楽しみください。子育て世代向け資産形成セミナーのお知らせです。区民広場にて子育て世帯向けに資産形成セミナーを開催します。開催日時、場所は6月17日土曜日午前10時30分から区民広場上池袋で、そして午後2時から区民広場椎名町で行います。教育資金や老後資金など少し先のお金の使い道を用意するにあたり、時間や金利を上手に利用して増やしていくための資産形成講座です。わかりやすく丁寧に何を基準に選べばいいかをお伝えします。小さなお子さんのいるご家庭の方におすすめのセミナーです。お子さんの遊べるおもちゃなども用意していますので、ぜひファミリーでご参加ください。以上、ニュースフラッシュでした。続いては特集です。皆さんは障害のある方が困っているのを見かけた時、どうサポートするのがいいか迷ったことはありませんか？今日はそんな時にどうしたらいいか、4コマ漫画で分かりやすく解説していただきます。では今日のゲストです。豊島区保健福祉部障害福祉課の星田京子さんにご出演いただきます。星田さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。さあ、スタジオにお持ちいただきました、こちらね、4コマ漫画のポスターですけど、詳しい内容はね、後ほど解説していただきたいと思います。はい、さあ、まずはどういった経緯で制作されたんでしょうか？はい、障害のある方が困っているのを見かけた時、どのようにサポートするかっていうのはとても難しい問題ですよね。はい、突然障害のある方に出会って手助けしたくても、サポートの方法が分からず躊躇してしまうこともあるかもしれません。そうですね。そこで区民の皆様に障害のある方へのサポート方法を知っていただくのに、幅広い世代に親しみやすい4コマ漫画をお伝えするのが良いのではないかということになり、この度の制作が決まりました。4コマ漫画、親しみやすいですもんね。はい、この4コマ漫画、どなたが描かれたんですか？はい、トキワ荘にゆかりのある紫雲荘活用プロジェクトに依頼いたしました。紫雲荘というのは？はい、紫雲荘とは漫画家の赤塚不二夫さんがトキワ荘と並行して部屋を借りたアパートです。豊島区と地域では紫雲荘活用プロジェクトとして、現存するこのアパートを漫画家を目指す若者支援に活用しているんです。その紫雲荘活用プロジェクトの漫画家の方にこうお願いされて制作されたんですね。はい、そのプロジェクトの2期生で現在はプロの漫画家として活動していらっしゃいます梶川岳さんに制作をお願いいたしました。内容は後ほど、ね、ご紹介していきたいと思います。さあ、そしてもう一つ、星田さん、今日スタジオにお持ちいただいたのはね、これ見たことあります、はい、ヘルプマークでしたよね。はい、そうです。ヘルプマークと
今日は一緒にヘルプカードも持ってきました。ヘルプカードというのもあるんですね、はい、それぞれどんなものなんですか。はい、まず私たちは白い杖をお持ちの方を見かけたら視覚障害の方、車椅子に乗っている方を見かけたら体に障害のある方とすぐに分かりますよね。はい、はい、でも例えば義足を使っている方、聞こえない方、人工透析をしている方、脳に障害のある方、発達障害、難病の方など外見からは分からない障害をお持ちの方もたくさんいらっしゃいます。そのような方々が園児は配慮を必要としていることを周囲に知らせることで援助を得やすくなるよう作成されたのがこちらのヘルプマーク、ヘルプカードなんです。うん、見た目では気づかないような障害をお持ちの方、ね、いらっしゃいますからね、はい、その方をサポートするための大切なマークということなんですが、はい、このヘルプカードというのはヘルプマークと違いより詳細な情報を持ち歩いていけるそうなんです。はい、これは具体的にどう使うんですか。はい、はい、ヘルプカードは表には障害名や病名、連絡先などの欄があります。うん、裏もあるんですね。はい、はいはい、裏には配慮してほしいこと、苦手なことなどを記入してください。うんうん、会話、食事、移動、介護、いつも飲んでいる薬、アレルギーに関することなどを自由に記入していただけるようになっております。でも結構細かい内容も、ね、記入できますけれども、なかなか自分の情報を細かく書くの戸惑われる方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。そうですね、はい、カードに記入することは他人に知られたくないことは記入しなくて大丈夫なんです。はい、必要な欄のみお書きください。はい、着用は義務ではありません。障害を知られたくないため着用を嫌がる人もいるんです。また身体障害者手帳や愛の手帳とは関連性はありませんので、手帳のあるなしに関わらず着用できます。ちなみに素敵 なんかカードホルダーに入っているんですけど、はい、こちらは、はい、はい、はい、こちらはヘルプマーク、ヘルプカードを知っていただくため障害福祉課で作ったもので、両側には駒込福祉作業所で製作したサオリ織りで装飾されています。サオリ織りとは機織りの一つで、お手本はなく自由に思いのままに作る織物です。ヘルプマークもヘルプカードも一緒に身につけたいという方はどちらも入れられるこちらのケースをお勧めしています。障害福祉課窓口でお配りしておりますので、ぜひどうぞ。このカードホルダーだけではなくて、はい、このヘルプカード、ヘルプマークではどこで配布してるんでしょうか。はい、配布先はこちらです。はい、まあ、障害福祉課などで、ね、いろんな場所に配布しているということですね。はい、はい、さあでは早速この4コマ漫画の内容を詳しく見ていきたいと思います。はい、4つあるということなんですが、まず1つ目はこちらです。はいはい、失語症の方へのサポートから見ていきましょう。はい、あの人ずっとあそこにいて困ってるみたい、ヘルプマークつけてる、どうしましたか、何かお困りですか、切符を買うんですか、どこに行きたいんですか。私は失語症です。話はゆっくり簡単な言葉で話してください。はいかいいえで答えられる内容で話してください。切符を買いますか。はい、なるほど。先ほどご紹介いただきましたヘルプカードが登場していましたね。はい、そうですね。失語症というのはどういった障害なんでしょうか。はい、失語症とは脳梗塞や脳出血、くも膜下出血などの脳卒中や事故による外傷などにより脳の言語中枢が損傷されて起こる障害で、物事を考える機能は保たれているのですが、自分の考えを言葉にすることができず、話す、理解する、読む、書くなどの言葉に関わる機能が失われている状態です。話し言葉以外に絵や文字、表情や身振りを添えることで理解しやすくなります。症状や重症度は様々なので、その人に合った接し方で対応することが大切です。はい、サポート方法としてはこちらの4コマ漫画のように、ゆっくり話す、
一度にいくつも質問をしない、はいかいいえで答えられる質問にするなどがあります。そうなんですね。さては2つ目見ていきましょう。こちらです、はいはい、聴覚障害のある方へのサポートを見ていきましょう。はい、あ、これはなんか冊子を持って困っている様子がありますね。そうですね、はい、で続いて、あ、ヘルプカードにこちら気づいたんでしょうか。あ、そうですね、はい、はいはい、何かお困りですか。南池袋公園への行き方ですか。じゃ手話ではなく、あの図で示してますね。はい、そうですね、そのようにしてますね。はいはいはい、で、聴覚障害の方の中にも手話がわからない人ももちろんいます。筆談またはスマホに入力して見せるなどの方法でサポートしましょう。身振り手振りのジェスチャーを加えるのもいいと思います。そうですね、はい、では続いて3つ目はこちらです。車椅子を利用している方へのサポートを見ていきます。はい、あ、なんか必死に手を伸ばしている様子がありますね。そうですね、はい、はい、何かお手伝いできることはありますか。ボタンが届かないので代わりに押してもらえませんか。わかりました、ありがとうございます、助かりました。いえいえ、いつでも頼ってください。はい、ご注意いただきたいのは、どんな場合もその方のしてほしいことを確かめずにご自分の判断でいきなりサポートしたりしないことです。必ず一言声をかけて、その人が何をどのようにしてほしいのかを確認してからサポートするようにしましょう。サポートは必要な時に必要なことだけ、これがポイントです。はい、それではラストはこちらです。視覚に障害のある方へのサポートです。はい、あ、うろうろしてますね。はい、そうですね、困ってるようですね。はい、目が見えないのかな。何かお困りですか。改札の場所がわからなくて。改札まで一緒に行きましょう。腕につかまってください。ありがとうございます。一歩先に段差があるので気をつけてください。9時の方向に曲がります。視覚に障害のある方をご案内する場合は、白杖を持っていない側の斜め半歩前に立ち、肘の少し上を持ってもらいます。身長が高い方でしたら肩に手を置いてもらいます。こまめな声かけも大切ですのでお願いいたします。別れる時も何も言わず勝手に離れたりせずに、安全な場所でその場所の説明をしてください。はい、4コマ漫画の中で9時の方向に進みますとありますが、これはクロックポジションと言います。クロックポジション、時計のことですかね。あ、そうですね、はい、視覚に障害のある方に場所を説明する方法の一つです。物がある位置や方向を時計の文字盤の位置に例えて伝えるんです。もちろんクロックポジションではなく、右、左、前、後ろと言っても構いませんが、あちら、そちらなど曖昧な言葉は使わないようにしましょう。また点字ブロックに荷物などを置いたり、点字ブロックの近くでおしゃべりをするなど、通行の邪魔になるようなことはしないでください。うん、視覚に障害を持っている方でも見え方はそれぞれだそうですね。そうなんです、はい、視覚に障害のある方の中にはロービジョンといわれる何らかの原因で見えにくいなど視野に障害があり、日常生活に支障をきたしている方も多くいらっしゃいます。はい、まあ、今は猫じゃ参考としてこういった画像のような見えなかったの方もいるということですよね。はい、はい、はい、中心が見えなかったりぼやけたり、あと外の方が見えなかったりということですね。はい、さあ今回は4コマ漫画で学ぶ障害のある方へのサポートということでご紹介をしてまいりました。ぜひ皆さんにね、こちら読んでいただきたいですよね。はい、そうですね、はい、こちらあの障害福祉課であのお配りしておりますので、ぜひどうぞお手に取ってご覧ください。はい、今日は星田さんどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。では今日のこの辺で失礼します。また次回です。さよなら。